はい、酒好きな元新潟人の飲酒動画です。今回はですね、梅酒なんですが、これ変わった梅酒ですね。菜の花。菜の花の梅酒となっております。国産菜の花、蜂蜜入り。まあ、いわゆる蜂蜜梅酒。なのかな。よく意味がわかんないんだけど、多分菜の花の蜂蜜が入った梅酒。なんですけど、さらに変わったところがですね、ここにちっちゃく書いてあるんですけど、白金酒造の芋焼酎使用と書いてある。だから、すごいね。これ俺どこで買ったのかも覚えてないんだけど、かなり前に買って。2年前ぐらいに買ったやつなんだけど、賞味期限が書いてないんで、まあおそらく、まあ普通に飲めるんじゃないかなと思うんですけど。原材料が梅味と本格焼酎と砂糖と蜂蜜。アルコール度数が12度。容量が 220ml。で、こちらが、白金酒造株式会社という会社ですね。まあ、これは、白金酒造は、芋焼酎の会社ですね。まあ、俺以前確か白金酒造の、芋焼酎が飲んでます。うん。のでね。まあまあ。でも、芋焼酎を使用した、梅酒っていう時点でもう珍しいのに、さらに、菜の花の蜂蜜入りの梅酒っていう時点でなかなか珍しい。うん。蜂蜜って言ったら普通あれだもんね。うん。俺も詳しくないけど、まあ。菜の花の蜂蜜ってことは、菜の花から集めた、その花の蜜を、その、しか使ってないその蜂を、の巣から取った蜂蜜ってことやな。うん。なかなか珍しいですね。それじゃあ、いただきます。乾杯。ああ、大丈夫だな。あ、これ、あ、ん？うん。なんか、芋焼酎だ、これ。ちょっと芋焼酎の味がする。うん。うん。これ、あれだな。芋焼酎に、蜂蜜と梅酒を混ぜただけっていう。まあ、そのままですね。うん。でも、普通、芋焼酎は使わんで。梅酒には。白金酒造。で、ググってみましょう。うん。白金酒造。ちょっと癖な、やっぱな。なんか、梅酒に芋焼酎は多分使うべきではない。と、俺は思う。ちょっと臭い。うん。なんか、臭い梅酒みたいになってる。あ、これですね。白金の梅雨シリーズ。芋焼酎の白金の梅雨っていう、芋焼酎があるんですけど、それ飲んだことあるね。白金酒造のレギュラー焼酎。これですね。芋焼酎ね。これが有名っていうか、うん、俺ほとんどこれぐらいしか飲んだことない。確かこれの黒も飲んだことあったような気がするんだけど、うん、まあね。うん。まあ基本的に、全部芋焼酎なのか。うん？ああ、この会社は基本的には、芋焼酎なのかな？あ、芋焼酎ですね。芋焼酎専門の、あれだ。専門の会社ですね。うん。うん。様々種類があるみたいです。芋焼酎がね。この白金の梅雨っていうやつだけじゃなくて、他にも、いろいろ20種類ぐらいかな。あるみたいです。で、最後のページのあたりに、梅酒と書いてありますね。
白金酒造のリキュール、鹿児島ならではの原材、原料と、作りにこだわった芋焼酎ベースの、芋焼酎ベースのリキュールをご案内していますって書いてある。これも菜の花酒、梅酒って書いてありますね。これの、ミニのこの、これは多分あんまり売ってない。500ml と 1800ml が売ってるみたいです。菜の花梅酒。どうやらこれの、この 220ml のペットボトルのやつは、今は多分販売してないっぽいですね。おそらく。これ多分これコンビニかなんかで買ったんだなぁと思うんだけど、スーパーだったかなぁ。鹿児島では古くから梅酒をつける習慣がありました。鹿児島県薩摩町産の南高梅を厳選し、木だる上流の芋焼酎原酒に漬け込み、仕上げに、南薩摩産の菜の花蜂蜜を加えました。無添加無着色、飾らない甘さが特徴です。でも、ぶっちゃけて言うと、あんま美味しくない。てかね、普通さ、本格焼酎ではつけないんですよね、梅酒ってね。普通はホワイトリカーなんですけど、やっぱり、まあ、芋焼酎では合わないですね。梅は。間違いなく。でですね、これの他にも、黒酢梅酒というのもあるみたいです。白金酒造の黒酢梅酒。これは蜂蜜の代わりに黒酢を使われてる、方ですね。まあ、こっちは結構甘いけど、多分黒酢梅酒ってことは結構、ちょっと酸っぱいのかな。というより最近ですね、あんまり芋焼酎っていうのが、あんまり、まあ何年か前は結構好きだったんですけど、最近はね、やっぱりね、なんか、芋ってね、すげえ飽きやすいんですよね。だからなんか飽きたって感じ。最近は芋焼酎あんまりうめえと感じなくなった。なんかすぐ飽きるんですよね。で、麦焼酎とかだと飽きがあんまないですよ。麦焼酎だったり、まあホワイトリカーとか、香類焼酎とか、ですね。はあんまり飽きないんだけど、芋焼酎ってやっぱり、癖が強いので、ちょっとあんまり飽きない。飽きやすい。飽きやすい、焼酎だと思います。ということで。甘み、甘いか、これは。香りは強いですね。これはおすすめせんな。梅酒やったらやっぱり、普通の梅酒がいいよね。長屋の梅酒とかさ、プラキューとか、ね、200ml ぐらいの瓶のやつ、あれ好きなんですよ。梅の実が入ったやつね。はい、ということで3442です。ご視聴ありがとうございました。